もし失敗すればイメルダ様に何をされるか。とにかく急ぐのだ。吊り橋を落とせばカルザス軍の動きを封じることができる。奴らがここへ来る前に何としても橋を。帝国兵がいるよ。吊り橋を落とそうとしてる。思ったよりも早かったな。だがここから先は帝国軍漂流兵団のクレイマーが通さんぞ。帝国軍がここまで来ていたなんて。帝国軍もなかなかやるわね。国境付近には十分な警備態勢を敷いていたのですが、申し訳ありません。仕方ないわ、キース。この前の戦闘で十分な兵力がないことは分かっているもの。それよりここを急いで突破しなくてはならないわね。迂回する時間はないし、それにこの先にある砦のことも心配だわ。エルヴィン、一気に突破しましょう。そうだな。帝国もラングリッサーを探しているかもしれないしな。こんなところで時間を使わされるわけにはいかない。よし、みんな突っ込むぞ。敵の飛行部隊には気をつけた方がいいわよ。移動スピードが速いから簡単に回り込まれちゃう。そうだね。でもエルフがいれば楽に倒すことができるよね。飛行部隊は弓での攻撃にとても弱いから。そうね。ヘイン詳しいじゃない。あれ、もしかしてシェリーは知らなかったの？知ってるわよ、それぐらい。姫、飛行兵はそのことを知らなければ生きていけません。だから兵法を学んでくださいと毎日のように言っていたではありませんか。だって兵法って退屈なんだもん。やっぱり実戦で覚えるのが一番よ。なんだ、やっぱり知らなかったんだ。うるさいわね。命に従いその姿を現せ。全軍敵を十分に引きつけてから攻撃しろ。はっ。
それにしても飛行部隊だけで編成するなんて帝国。特殊な戦場でもそれに合わせて自由に部隊を編成することができる。それだけ帝国の軍事力が並外れているということでしょう。よし、今だ。全軍突撃開始。はっ。まだ橋は落とせんのか。申し訳ありません。とにかく急げ。奴らを一歩も進ませてはならない。はっ。
行くぞ。俺の剣を受けてやるな。帝国軍人の力を見せてくれるわ。これで終わりだ。力がみなぎってくる。おお、死ぬがいい。これに耐えられるか。